愛の島で、食堂をしております丸山食堂の丸山千恵です。愛の島のいいところはすごく自然が綺麗で、そうですね、人もみんなすごく優しくて、島を歩くだけですごく癒される綺麗な島です。島全体が美しいっていうところと、あと、そうですね、食べ物もすごく美味しいですし、猫で有名になってるんですけれども、猫以外にも、すごく見どころがたくさんある島だと思っています。お店はですね、愛の島の、お魚を使ったお刺身定食が、人気のメニューの一つです。あと、島の魚介を使った海鮮ちゃんぽんも、人気です。ぜひ食べに来てください。今日お昼しましたけど、海鮮ちゃんぽん美味しかったです。ありがとうございます。今日はどうもありがとうございました。こちらこそありがとうございました。